まあまあまあ興奮してるんでしょう。今完璧に俺に向かって浜ちゃんって言ったな。たまたま見たからや。絶対俺に言うたわ。立ち位置間違ったかな思ったもん。あ、俺が曲変えますか。これでしょ。もう3週前から言うてるじゃないですか。変えましょうよ。出囃子やからね、ちょっとテンポがあるもんにしてもらわないと、そのパンパラランパンパンパラバラバラ。ほんで全部言い切ってから出なあかんからさ、何もないね音が。そうでしょ、うん、だからもうなんか出る前からもうすでに1回滑ってるみたいな。あれ感じ悪いですよね。なんいやそれ、ね、マイクちょっとないかな。一応もう録音しとかんと。もうそうやったらもう来週のあの出囃子はこれでっていう感じでね。そうですね、うん、新しい。そう思いますね、うん、あ、これもうこのまますぐ録音できんの。もういけるよね。もうすぐいけんの。いける。そうですか、はい、このコードやと振り回す。いや、なんでやんの。これができへんから。録音するからやってる途中でゴーンとか入るの。こんな感じはいいんすかね。出囃子に別に笑いがいらんのちゃいますの。まあ、うん、それはまあそうなんですけど、ね、そうでしょ。でもなんかこれから期待を煽るような、こんな出囃子で出てくる人たちなんて楽しい人なんだろうって、やっぱある程度思わさんとね。いや、走って出れるやつ、走って出てくる、うん、もうそれぐらいのいいテンポの。松本は浜田のクス。走って出れるやつ、走って出れるやつ。聞けや最後まで。早めに上げる、早めに上げる、うん。なんでそんなとこおんの。いや、それでパッと走って出たいやん。松本は浜田の薬箱さ、浜田は松本の薬箱か、松本の心の薬。大勢やいつテンポ上げんの。いつテンポ上げんの。最初からテンポ上げんの。最初から低いとこから入んなや。もうヘイ、マスオド浜田のクソリバコ、マスオド浜田のクソリバコ。いいよ。いいよ。何ですか。いいよ。ほんまですか、うん、まあ確かに出やすいですわな。そうよ。マスオド浜田の薬箱、マスオド浜田の薬箱、へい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 。期待したの。なんでやねん。一体感の今回テーマ一体感やから、絶対に。お願いしますと。マスオド浜田の薬箱、へいへいへいほー、へいへいほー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 。今のは言われへんちゅうの。もっと短くせえよ。言え、言うてたやん。っていうか、よう言うな。それが考えられへんわ。俺も今うわ言うてるじゃん。俺も思ったここで。なんと。今のは取れてるんですか。あ、取れてんの。僕結構いけると思うんですけどね。うん、あれぐらいが。なんだ、ちょっと一回出てみようや。来てみる。あ、これ。マスオド浜田の薬箱。わへーはーほー。わへーほーほー。あーほー。うわー。言われへん。うわ、こっち出にくいやん。先とかあれへんもん、最初の。歯切れ悪いな。歯切れが悪いわ。ねえ、ちょっとあの、あいつが持ってるみたいなカンペみたいなの貸してくれ。ああ、まあそれでもええわ、うん、そっちの方がええわ。そうやろ、いいっすか。みんなが言うとこだけを、みんなが言うとこだけ、あ、そうですね、言うてくれれば、まあそうですね、こう書いて僕こう出しますよ。まあそりゃそうですよ、もう。でーへーあおおまん。お前もう毎回変わってるやん。おまんって何やねん。おまん、
おまん。はいはい。で次一個上がりますからな。でハホメグタム。いや分からん。でへでめどっちなの。でめめん。でめめん。でめめん。おまのえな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 。でへへへへおまん。でめめん。おまのえな。なかなかな。なかなかな。それで決めましょうか。でおまん。でめめんおまんのへんな。なかなかな。なんでなかなかなぁは君ね文法なりたでへんがね。さあさあすいません。こっからいくよ。でめめんおまのえなぁなかなかなその間は難しいね。今の間はこれやってほしいですよ。いいですか。これで録音しましょうか。録音しますよ、うん、みんな大丈夫。大丈夫。もう何回もやれへんで。そんなもんでへへへへおまんでしょ。いくよ。マスモト浜田の薬箱。でへへへへへおまん。でへへへおまん。でめめんおまのへな。なかなかな。でめめんおまのえな。なかなかなんが早いね。なかなかなんとここの間に修学旅行のことが思い出して。いろいろあったやろ。バカ悪いなお前らは。それは難しいよ。こっちを。じゃあ分かった。アドリブでやる。ついてこいお前らな。まあまあ今度やってみてください、うん、大丈夫かどうか、うんうん、松本浜田の薬箱。でーはでーはでーはもはでーはもはに乳首つまんでたな。大丈夫取れてるよ。聞くのはもういいですわ。そうだから来週の、うん、頭これでその時に完成したやつを一回聞かすと。ああなるほど。もうここで聞いても、ね、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。細々浜田の薬箱。こんばんは。まあ今、新しい出会いしよう。そうですね、いいですね。ものすごくいいんじゃないですか。そうかな。まあまあ客の反応は全然ないですけど、いいと思いますよ。そうですか、まあまあこの間のに比べだよね。そうですね。まだテンポありますから。テンポありますから。はい、じゃあ話しますよ。どうですか。何がいいの。最近は。何最近。反町隆史が出てる。おめでたい話ですよ。ホットなニュースやね。ホットなニュースです。
ねえ、まっすぐなとこに引かれた、まっすぐなとこに引かれた、反町やー言うてんのにね。そうですよね。あ、こんなんやねん。あ、こんなん好きですか。あ、そうですか。あ、こんなんが好きですか。あ、まあまあね、えらい大騒ぎしてましたな。えらい大騒ぎしてました。報道陣いっぱい来て、ね、本当にね、なんでやねんと。ええー、もうキムタクも結婚したし、ソリマジもね、したね。いよいよ俺の天下ですよね。いや、そこはハッピーでしょ、どこちゃう。いや、天下やあれへん。お前の聖地が。いや本当にね、いやいや、まあまあいろいろございますわ。なんでしょう、なんであんなに盛り上がってたんでしょうね。いや、あんたがやる言ったらまた盛り上がるね。盛り上がらないですよ、僕みたいな。そんなというか、お前いつすんねん。もう今年38やで。そうです、9月で38ですよ。いや本当にもう、もう下がりっぱなしですよ。いや待て、知ってますか、下がってくるんですよ。だるんだるんですよ。いや、それはかなりじいさんになったらでしょ。いやいや、でももうそんなのはお前30や40でさ、ダルダルになられたらかなんで。それはお前がいかに俺がダルダルかを知らんから、そんなこと。ものすごいダルダルやねん。なめんなよ。いや、確かに知らんけど、すごいダルダルですよ。でも思てるほどダルダルじゃないと思う。いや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 、半端やないで。いや、でもお前が思てるこう寝てたらもうついてますからね。うん、でもそれは君が思ってるほどダルダルじゃないよ。だから、まあ、じゃあ僕今やから言いますけど、この間の対決の時もあれが負けた敗因ですわ。え、水泳の。いえ、なんであのダルダル。お前は根が出そうやったみたいな。そんなの一言も言うてへんから。いや、それをね、テレビで言うとなんかあれやから、そっちの方がまだええわ。いや、ものすごい、もうまとわりついて、まとわりついてね、しょうがなかったんですよ。このダルダル、こうでけへんかったで、もうこのもうグリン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 になってしまって、こう皮が薄くなっていくんですよね。そんなこと、昔もっとサイのような皮やったもん。硬っ。そんなん嫌やわ。今もうあの、何でしょう、あのダチョウのね、この辺ぐらいの皮ですよ。わかりにくいわ。この間ね、僕見てないんですけど、なんかあのワイドショーで、うん、金をいっぱい溜め込んでそうなタレントみたいな、なんかベスト10かな、知りませんけど、なんかやってたらしいんですよ。ね、なんか俺がなんか入ってて、それがなんか1位やったらしいんですよ。アホかと。まあイメージやからしょうがないんですよ。しょうがないけど、お前とかがな、言い過ぎやねん。何が言い過ぎや。なんか貯金してる、あのな、俺ほんま気ぃつけてくれ。今この物騒な時代にな、ああ、それをテレビ見てるやつは、ああ、松本のとこ行ったらな、ああ、金がゴロゴロあるんちゃうかっていうイメージを持たれたらな、ああ、俺は一人で夜寝てて怖いねん。単純にピッキングに次ぐピッキングやぞ。どうすんねんお前。怖い言うたって知れてやん。どっから入ってくんねん。入ってことないやろ、玄関ぐらいやろ。な、怖っ。高圧的やな。お前ほんまなんとかせえよ、お前。それで俺両手両足縛られて、お前なんかされたらどうすんねん、お前。あれ頼むで。いや、実際まだ金持ってねえからしゃあないがな、それ。いや、持ってへんやんか。だって一緒やんか。持ってないわけないやんけ、お前一人で。はい、どーん。稼ぎは一緒やん。むしろお前の方が多いやん。レギュラー多いんやから、お前の方が持ってるはずやのに、なんで俺の方が持ってるみたいな感じにされなあかんねん。されなあかんねん。こいつとこ行けよ。あれ、一人で住んでんの。お前全部一人で使えるっていうことやで。いや、そやせやけどやな、別に家にお金があるわけじゃないですよ。銀行じゃないですか。だから僕のとこ来られても僕困るし。いや、そんなみんな一緒やけど、別に家にあるかどうか。だからもう、ね、やめましょう、そういうの。もうこっち怖いんですよ。大丈夫やって、そんな来るわけないかな。え、根拠ゼロじゃない。わかった。だってお前得意のこうやったやん、こうやって。はい、もうって。いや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 、あいつらそんな。もう。
いやいやもうほんまにもうちょっとやめましょうね、お金持ってるお金持ってるみたいな言い方するの。俺よりいっぱい持ってる人いっぱいいますから。いやそれはおるけど。そうでしょ、だからやっぱり行くときはみんなのとこ行ってください。それ来たらあかんがそんなこと言ったらいかんがいや芸人なんて意外とお金持ってないよね。ほんまに持ってるのはあのミュージシャンやな。ミュージシャン印税印税でそれはもうものすごいですよ。そりゃそうですよ。じゃあどこ行け、そんな行くんやったら。あれはすごいですよ。そうね、あれアルバム何枚売れたんですか。分からん。800万枚とか言ってたよ。じゃあもう何百億ですよ。はあすごいよ。あれこそ家で醤油取っていた醤油は言うてみんな。そうね、若干ね。あのね、はいはい、この背もたれが悪い。背もたれ悪いですか、うん、なんかお客さんが元気が。あちょっとあの舞台も高いですしね。あまあね、ちょっと見にくいとこもあるかもしれません。またあのあれですよ、知ってますか、はいはいはい、あの千原の弟がバイク、今度バイクで事故りまして。えら続いてますな。続いてますよ。あの結局ね、あの命に別状もなく脳波の検査も大丈夫やったらしいんですけどね、うん、ここに穴開いてるらしいですから。ここに穴開いてんねんて、ボコって。じゃあどういうこと。え、なんかが刺さったって。なんか刺さったんでしょ。ボッコー穴開いてるんですって。で、昨日か昨日ぐらい前週一中治療室入ってたんが。え、週一、うん、週一で、ね、治療室入ってんの。週一で治療室でないやろ、うん、木曜日がそうらしい。なるほど。そうか、ほらいつまでも乗ってへんだ、ほら。いやいや、乗りたないんやったら乗らんでええがな。乗らない大根かましてるみたいな感じになるやんけ。ほっか、お前は集中治療室や。えあれやあれ、CON や、CON ちゃうわ、何やろ、何やるやろ、 ICU や、ほら。ほっか、僕やから死ねえ、お前は。上官と下官を間違えて下官から読めよ、お前は。間違いねえよ。ね、青が、うん、なんか早い。いや、それでこっち出てきたらしいんですけど、今度梅にかからんといけませんよな。うん、え、お前指入るんですって今。なんでそんなぬるぬるらしいですよ、中指。いやいや、入れへん入れへん。いや、なんで塞がないんですか。いや、まだそんな段階じゃないんですよ。他もっとやるな。何の段階やんけ。もう穴が開いてぬるぬるなんでしょ。いや、まず塞ごうや。ね、なんかね、うん、あのずっとフルフェイスをかぶってたんですよ、うん、それが最近ね、あれに変えたんですって。普通のなんていうんですか、ここだけのやつね。あ今あんまフルフェイスが流行りじゃないのかな、なんか知らんけど。わかんない。絵格好してそんなに変えたら一気にそうなったんですって。一気にだから前のままやったらね、多分大丈夫やったんですよ。ああそう。で俺冗談みたいな、半分冗談ぐらいで俺ヘルメット買おうかなみたいな、うん、ジュニアの後ろに乗せてもらおうかな、うんうん、言うてたらそんなことになりました。あららららら、危なかったですよ。ギリギリセーフですよ。なんでやねん。後ろは完全に死んでますからね。前のやつが穴開いてるぐらいですから。あのあれですよ、あの道でね、うん、事故するのはまあともかくとしてですよ、うん、俺あの不思議でしょうがないのが、あのこう中央高速、うん、ねえ、うん、まっすぐの道でね、うん、事故っとるやつがいるんですよ。あらららら、らあ、なんなん。別に何も障害物もなく、うん、2台がないやぶつかって横に乗いてね、それでちょっと軽い渋滞だったわけですよ。あんなまっすぐな高速でね、うん、事故るっていうのはどんな頭してるの。アホな。あんなまっすぐな道でなぜぶつかることがあるの。こっちになんか意地張り合いしてたんちゃうの。もう抜いたら思ったら、それにしたってありえんな。俺は一生高速で事故ることはないな。かカーブならわかるよ、まだね。はいはい、まっすぐの道ですよ。 あんなもんね、あのなんかね、電光掲示板にね、うん、全部出しちゃったらいいんですよ、うん、今事故ってるやつの名前と住所と携帯の番号と。毎日電話したけどな。あうあうほんま腹立つさ。あのあそこでほれ、あの料金所のとこでなんか売ったんやねんな、なんか団子みたいな投げるやつ。別にほら団子やなかったらええやろ。1個300円ぐらいで買うか、お前。そん買うよ、べっちゃべちゃのやつ。ちゃんのも嫌やん、そんな自分が。1個300円で2個500円。どうせ2個買うよ。
ほんでもう今あのこう金パー払う時にね、今事故ってますんで談合通り。え、マジっすか。じゃあニコンこうやってんで、おいできたらキュー開けてアホペパーンペパコン。それこそ渋滞するで。ずっと並びよんで投げるやつ。投げたらいいですよ、熱々のやつ。え、熱々のやつ、熱々のべっちゃべちゃなやつをね。こっちは難儀じゃないの別に、熱々とべちゃべちゃで。なんでじゃあ、だって当たった時に熱べちゃでなかなか取れへん、熱い熱いがなかなか取れへんわけですから。熱いってべちゃべちゃなんでしょ、うん、それ鬱陶しくない。じゃあ、あこう投げたのにブルン。そうそんなやつもおるやん、こっち当てたいから必死になってなんかこんなんなったら。こうね、自分の車がビローンなってビターンなって。そんなんなったら一番嫌やもん。そんなんなって飛んねんけど綺麗に取られる。それこそアホやから。バーンぶつけてね。やってもうたみたいなビタビタのがまたバーンって。はがき。刃物を持って強盗する人は多いですが、松本さんはかつて爪切りを武器にして強盗したと聞きました。一体どうやって脅したのか、その時の状況を詳しく教えてください。あれですね、爪切りで強盗はさすがにしたことはないですが、はい、護身術としてね、爪切りっていうのを、強盗したっていうのはこれ嘘や。ええー、護身術として松本道場何で2回言うの。爪切り道場っていうのをやろうかな。まだベタな名前やな。まあいいや、ごめん、あ、すいません。まあ人に襲われた時にその爪切りを持っていれば、ええ、大丈夫だっていう。そう、そういう道場をやろうと思ってるんですけども。ああ、なるほどなるほど。駐車場は2台は絶対確保しとこうと思って。え、その道場なんで2台やろ。なんで2台。最低2台はやっぱり確保しとこうかなと思ってるんです。それはわかる。あんまり大きないんやな、その道場な。2台分ぐらいしか取られへんもんな、土地的にはな。普段は3台は絶対止めるようにしときたいと思ってるよ。でも何かがある時にのが自分で乗っていくことがあるわけですよ。あ、1台は自分の分かい。1台は自分の分。だからどんなことがあっても2台は確保しようと思ってますよ。でもさ、まあそれぐらいのとこやな、さ、大きないんや、その道場自体もな。窓にもその狭いとこやろ、だいたい玄関に 2,3 台ってことはな。なんかカチンときたな。いや、すいません、ごめんなさい。前は3台な、最低3台。最大はやろうと思ってる、うん、でそれ以上客来たらどこへ泊るんだよ。え、あと2人来てもう1人ぐらい。練習生にはできるだけ歩いてくるようにって言うてます。あ、これ2台分はダメの2台分なわけ。何がいいな、市販代やんか。あ、市販代おんのかな。そうそう、市販代の分ですよ。ああ、2台はでもできるだけ市販代も持ってきてるようにはとは言ってますよ。ほんなんなんでこれ誰が使うの。ごめんな、ごめん、ここが面白いから俺。さっきの怒り、俺引っかかってしゃべる。いやこれ誰が使うの、この後の2台は。いや、だから誰が使うのって、お前それが田崎さんやとか言うたって、お前田崎さん知らんやろ。こんなことでお前やったってしゃあないやないか。ごめんごめん、でもほんだらええわ、田崎さんっていう人おんねん。田崎さんっていう人はおれへんよ、今確認をしてんやん。田崎さんっていうのはおれへんよ、田辺さんや。田辺さん、ああ、ほんだらええわ、田辺さんや、隣お前やろ、こっちは誰が使うの。田辺さんがあのたまに嫁さんを連れてくるときは1台で来いじゃん。嫁さんはちょっとまだ田辺さんと仕事場と嫁さんの仕事場違うから。あ、そうか、道場、松本道場、爪切り道場で会いましょうって言って。あ、バラで来よんねんな、カーナビで出ますからね、松本道場、爪切り。あ、まあ、そんなんどうでもいい。別で来よんねん、それがお前のがあるねん。そうそう、あ、ほなこの場合はええわいな。その場合はいい。ほな例えばもう一人来たらどうするわけ。これ3台しかないから。あ、その時は、うん、あの僕の車をちょっと、うん、回してきて。どこへ。100円パーキングに回すって。あ、あのこう入れたらいい。あ、最悪こうはいけますけどね、こう3。あ、こういう入れ方もね。そう K とかやったらいいけどね。 K とかやったらね。だからできるだけ K で来てほしいとは言うてるんですけど。なるほどね。俺こういうの面白いんだよ。客はあんまりいいの、ご真実。ああ、そうね。もし襲われた時に、あれ知ってますか、はい、バチバチっていうのあるでしょ。
あのスタンガン持ってるから安心やと思ってる人がいるかもしれない。それ持ってて、あれ取り上げられてバチバチって逆にやられたらもう終わりですから、ね、そうですよな。そうでしょ、そういう意味では爪切り道場松本道場はテレコになってるんでしょ。まあまあまあ外人用にね、そういうことも推進していこうと、ね、やってますわ。地球に優しいじゃなく地球が優しく、いやまあまあそんなんやねんけど、爪切りでどうやんのかっていう話ですよ。それもね、ここがすごく美しい。美しい話なんですけど、なるほど、はい、爪切りって取られても、相手は爪切り道場に通ってなければ分かれへんわね。爪切りの使い方が分からないですわな、もう普通の爪切りやと思う。そう、ここがポイントなんですよ。スタンガンは誰でも使い方が分かってしまう、はいはいはい、バレているっていうのが、はいはい、一番問題なわけです。そらそう、どうしましょう、どう使ったらいいんですか、その爪切りは。爪切りは、でもこれをね、ここで言ってしまうと お金を取らないといけないというか。なんでですの。いや、だってそれはそうでしょう。だって爪切り道場の生徒たちが黙ってないじゃないですか。ダメですよ言われる、総帥何のために僕たち月謝払ってるんばいって言われる。えらい、福岡から来てる。福岡から来てる、まあ、もうここだけやんか、そこの部分でうまいこと消すがな。やり方はピーって入れるがな、分かれへんですよ。やり方をピーと入れるのかな。
いや聞かれたら嫌なんでしょ。ここの人だたちだけにはまあ教えといてくれ。ええー、まあいいですけどね、ただ正直客の目が濁っている。次のハガキ早いけみたいな。大丈夫、使い方で知りたいもん、うん、あいいですよ、教えましょうか、教えてくださいね。何がねえやん。いや教えましょうかねって。ああそういうことや、間開けすぎやろ。あのね、まあなんていうんですかね、こうちょっと貸してみ。あるんですか。ありますよ、その。ほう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 。これ使って何もできないでしょ、普通の素人は。できないですね、うん、これで挟む言うてもね。ああ無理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 。そんなうまいことギュッとできないですもんね。無理無理無理。その相手も別にじーっとしてるわけだから、ね、相手は死ぬ気で来てるわけですからね。いや大体だからこれを最初にどういうふうに持っとくんかも分かれへんやろ。カバンに入れてたらもうこんなんなるしやな。ああはははは、そうやろ、はいはいはい、さっと使われへんで。はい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 。そこから教えて。そうですよね、うん、そこですよね、うん、まずうちの道場来て買ってもらうのはここにつけるケースを買う。粘着テープになってますから、ここにこうスルッと入れる。これすごい便利、気にならないし。気になるやん。人が気にするやろ、こんなの爪切りついてて。それは最初はちょっと気になりますよ、最初はね。でもそれはやっぱり10分15分するともう全然気にならないから。そういう自分では人も気にならないんですよ。カチャってなりますから、はい、でここプッて、うちのあれはこうピッとしたらプインって出ます。でパッとプインものすごいです。それだけでも相手ひるみますから、ね。まずここに爪切りつけてるやつに喧嘩打ってこないんですよ。気持ち悪いかな、ええ、まあそれでも万が一打ってくるやつおるかもわからんな。そりゃそうです、うん、このご時世、うん、ええ、でそういう時は何、ピッと押したらパッと出てくる、ピョンと出てきてパッと、うん、取って、ほんで どうすんのそれで。でこれを、へえ、向こうはもう何をしとんねんと、アホかと。全然ビビらないじゃないですか。爪切りです。爪切りですから、こんなもんで何もできるかと思って向こうはガーッと来ますよね、その時に油断をさして、この爪切りを使っていかに効果的なことができるかということなんです。いや、そんな説明せんでもそれ言えへん。何通りかありますけど。マジですか、うん、一番簡単な、一番簡単なのはこれをパッと出しましてね、ここを使うんじゃなくてここを使って相手のこの辺を熱々。だからうち来たら大体これから練習できるだけ早く、まるで動いてないぐらいの感じやるべきです。やるべきですよ。これがもうできたらまあ茶色帯早っ。まあまあね、はい、いつまでもこの作られた人気でね、ここまで来たわけですけど。今日も頑張りましょう。あ、そうですな、四季帯四季帯でね、今日も頑張ってやる。まあ、たまにはね、たまにはね、でも最近僕よく飲んでますよ。らしいね、週に5日ぐらい飲んでますかね。飲んでほんと急にお酒を。いや、酒の旨味がちょっと分かってきましたね。本当に本当に昔はちょっと飲んだけど、飲むやろ最近。まあまあ、そ君ほどは飲まないです。今度ちょっと番組でまあ飲み比べしてやってもいいかなと思って。そんな飲めんのか。いやいや、かなり飲みます。うまいの。何がうまいっていうのはどういうことですか。酒がうまいの。そうですね。いやいや、違う、うまいっていうかね。いやいや、味がわかんの。味がわかるというかね、うまいのがわかんの。漢字でロマンですね。うまいなって感じで飲めるわけ。うまいなって感じで飲めてますね。また飲み方もうまいですわ。このグラスの、いやいや、これだけやから。何もうまいことある。味もうまいし、うん、こう飲み方もうまいですわ。いやだからこれだけやっちゅう。動かすのはかなりね、今年入ってからは。いやでも日本人なんでしょあなた。基本的には何でも濃いですね。え、何から始めんの。ほんなら飲もうか言った時。あ、僕ね、炭酸はちょっとダメなんですよ、ちょっと体に不調が。これをね言うとね、あ、俺でも一回言うたことあるからね、炭酸を飲むと、ええ、この辺がピリってなるんですよ。誰に言うても分かってもらえない。お前思ってるだけやんな。今ピリッとなるとこ押したな。いやでもこれやったからってピリッとせえへん。いや、ここはピリッとしないんですけど、うん、こう飲むとここがピリッってなるんです
俺らが見て、あ、今ピリってなったよなっていうぐらいこうピクッとなるんやったら、ね、なんかね、あれらしいんです。僕聞いたら人間の体って意外と雑にできてて、うん、中が破れてるとこがなんかある。いや、そんなこと、いや、ほんまあるんですって。破れてるからどうやって、あの皮膚があるでしょ、うん、皮膚があってなんやこう、そのまま、はあの皮膚の下に薄皮みたいなのがあるんですよ、うん、人間って、うん、その薄皮が、うん、どっかしら、なんで半笑いやねん。こんな話をなんでしてんのかな。薄皮がどっかしら破れてる箇所が誰だってあるんですって。なるほど。それが僕は多分ここなんですよ。ここが破れてるんですよ。だからコーラとか炭酸類の唾液にここがシュワッてなるんですよ。なんだもんが、なんでここへ来んの、ここへ。いや、破れてるからですよ。いや、こんなとこ通れへんやん。いや、破れてるからなんですよ。破れてるだって言いに行くんやから。シュワッてなるから、ピリッてなるんですよ。最近はもう、だってあれですよ。何がもうやっぱりこのぐらいの年になると、うん、酒とうまいもんがあれば、あ、本当に。なんや松本、もうね、正直言いまして別に俺は何もあの逃れようとしてるわけじゃないですけど、もう全然女とかもうどうでもよくなってきましたね。酒とうまいもん、日本酒とあん肝みたいなものがあれば。うわ、中尾明やん。もう、ま、なんや、もう、ま、毎晩飲んでんねや、ほんなほとんど毎晩飲んでますね。しかももうずっとこう仕事の話とか人生とはみたいなね。でも下ネタとかも一切ないです。最近もうこの年になると下ネタもだんだん言われようになってきましたね。いや、俺もうバンバン言ってるけどな。マジで、うん、いや、それお前おかしいって。もうな、40前になったらな、もうもうとか言ったら、うわ、何言うねんって思うんですよ。いや、ほんまにほんまに、昔はもう言ってたでしょ。今ね、いやってなるんですよ。いやいや、ほんまにほんまに、何を言うてんの。いや、ほんま言うてええの、そんなん。いや、それどこやん。いや、これはまあ、ですけど。いや、昔はもっと言えてたんですよ。いや、俺はほんなら全然あかん。もう今でもしょっちゅう言うてるわ。そうですか、うん、これはお前あかんで。もうね、40手届こうか。もう40がもうすぐもうここにあるわけですから。明日明後日もう明日明後日いうところまで来てるわけですよ、うん、はいはい、それでそんなん言ってたらダメですよ。ましてや子供が おってね。家でも言いますか。家で誰の。いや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 、なんかその言うたら、いや、みんなでわー食べてて、あー今日しようかって言わないですか。それはないか。それはないや。兄さん何言ってまんのっていう人間がおるからまだ言えるんでしょう。あ、そうですか。好きやもんな。何がいい。下ネタよ。好きとかそんなもんない。別に構えへん。ほんまに好きやもんな。おい、ちょっとその言い方やめ。俺意外と下ネタ好きなように見れられて、意外と言わないんですよ。お前ほんま。今まで言うた下ネタ紙に貼り出したらもうここ一面全部貼り出してもええぐらい言ってますよね。一緒ぐらいやって。急に言うわけいかへんやん。こんなとこで言うか俺急に。何にも何にもそんな関連性ない時に急にって言う、言わへんやん。でもね、でもね、俺も昔ならともかくね、今例えば高速でバーッと走っててね、もしそのなんやろ、こういう道の路肩みたいなとこに追ってたらハッと見てバーって行きますわ。別にね、あっこやと思う。お前は絶対降りて取りに来るやん。いやいや、待て待て、落ちてたら拾いわい。そりゃそうやろ。なんでやいう話や。かなり向こうで止めてでも降りてるやん。もうそん時顔も割れてるやん。ほいでも何しとんねん、何しとんねん。何も雨降ってたらもう濡れへんよ。自分は濡れてもええからって。まあ家帰って濡らすんやろうけどな。松本さんに相談したいことがあります。何でも相談してくださいよ。僕は車に乗っていて夕方から夜になっていくとき、ライトをつけるタイミングが分かりません。どんなタイミングでつければいいか、一番いい方法を教えてください。なるほどね。あなたいつつけますか。いつ、うん、
前にそれ走ってられると、うんうんうん、こいつつけるまで俺つけへんとか、あたまに意地張ってつけへん時あるんですよ。真っ暗でちょっと危ないんやけどお前さっきつけろやみたいなあ、そうですか。僕は逆にあの誰よりも先つけてやろうホットドギスですけどねつけるなら俺が代わりにホットドギスだからタイミングはね別に暗なったからつけるとかね、そんなんないですね。あ、そうですか、うん、簡単に言うと、うん、やっぱり人を引く前にはつけたいですあ、それぐらい暗くなってたらやばいって、ね、いやいやいや、ノンノンノン。だからバーって乗っててお前が歩行者やんけ、うん、でこう来た時に真っ暗、全然つけへんまま暗いとこ歩いててこのままドーンやったら誰を引いたかどんな顔してたんかもわからないじゃないですか。あ、はい、だから最低限ここではつけたいですよね、パチッ引く瞬間は見たいじゃないですか。うん、見たくない最低限ですよ。極論やね。極論ですけどね、そこでは絶対見てやった方がいいじゃないですか、死に顔を、うん、というかそのもっと前につけときいな、その真っ暗やねんからそのタイミングを教えろって言ってんの、うん若干怒ってるわけね。まあまあ別にそんなに怒ってないよ。ただまあちょっと100で言うところの15ぐらい怒ってる。はい、わかりました。いやだから、うん、例えばほらさっき僕言いましたけど、タイミングが分かれへんねやったら、ええ、いやその車がもうスモールつけ出したら自分もつけなさいよとか、うん、なんかそういう分かりやすい教え方、ね、この話はちょっと難しくて、うん、季節っていうものがありますからね、時間を決めたら一年中行けるかっていうとこれ夏と冬では全然このね、うん、違いますからね、まあまあそうやな、そういうことがあるじゃないですか。いやいや、まあ別にだから季節関係ないかな、分かりやすい教え方してくれ。15が25ぐらい。いやそう分かれへん。何や15が25。怒り度合いがね。あ、俺の回あ、まあ先よりはちょっと上がってるかも分かれへん。イラってしてますよね、まあ、多少ねだから分かりやすい教え方、どういう教え方をしてほしいですか。あ今イラってしましたイラってしましたいやだから分かりやすい教え方してくれたらええかな、分かりました、うん、分かりやすい、はいはい、できるだけ分かりやすい、そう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 、教え方をここはやっぱりするべきですよね、うん、だから言ってるやん右折、うん、それから左折、はいはい、で右折、うん、左折、うん、右折左折パーですよいやいや、ノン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 、ライトの使い方やもんないやいや、それ朝っぱら走っててもやんのかどういうことですか、ね、朝6時や7時に走っててもそれやんのかって、右折左折右折左折、朝6時にそんなに右折左折しなくていいじゃないですか逆に言えばね、いやしなくていいってそいつはそうじゃないかれへんかったらどうすんなんでですの、時間のことも考えろっちゅうね、ライトつける時間わかりました、わかりました、じゃあわかりました、うん、右折、いや違うねん違うねん、あのな右折左折どうでもいいねん、その人が行きたいとこやから、わかりました、わかりました、もうじゃあはっきり言いましょうよ、右折8回したらつけろねえだからそれは いつやねん、だから右折8回したらつけたらええやん、8回ってなんやん、右折8回でつけろやん、もういや明るいのにつけてもしゃあないやん、いいやんけ切れろや、じゃあ切れたらええんやろ、右折扱いでつけろや、ものすごく切れ出したの何やこれ、右折右折右折扱いやつつけろや、右折はええねん、ただ左折した時はマイナス2ポイントって考え、分かれへんねん、分かれへんねん、分かるか、分かれへんねん、なんで分かれへんねん、考えろや、周りの人間がライトをつけ出した時にこのタイミングでサイトをつけたら逃げろってや、隣のやつがつけたらつけちゃええ、知ってます、うん、あのこの間ねチラッと聞いて、うん、ああなるほどなと思ったんですけど、うん、もう暴走族っていうね、はい、言い方をやめようという動きがあるんですって、うん、それなんて言うの、あのね暴走族っていうのはね、うん、かっこいいじゃないですか、うん、ネーミングが、うん、だから俺も暴走族になろうとかね、うん、憧れるやつが出てくるわけですよ、なるほど、何もあんなわざわざかっこいい名前をつける必要がないじゃないかっていう動きがあって、うんうんうん、今は暴走族と言わずに、うん、珍相談
って呼ぼうと、うん、いやそれは外がなんぼそうに言うたって本人らは珍相談とは思ってないやん。いや思ってないですけど、本人らは暴走族思ってないですけど、例えばニュースでこの間あのどこどこでは暴走族がなんやかんやって言うとやっぱなんか煽ってるじゃないですか、かっこいいですよみたいな感じに聞こえるじゃないですか。それをニュースで珍相談が昨日首都高速を珍走していましたって言われたらなんかかっこ悪いやん。昨日のオイラあれ珍走なんて、もう俺ごめん俺明日辞めるわそんなのないわ。でもあれはやっぱ迷惑ですよ。いやそりゃそうですよ。あいつらってよなんかよオイラが迷惑かけてへんとか言うてるけどよ、ほんなあいつらがごっつ疲れてごっつ寝てる時に横でパラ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 ってやったらうるさいって言えへんのか。絶対言うやん。まあまあ言うやん。っていうことはうるさいの分かってんねん。分かってる。じゃあやめたらええやん。まあそれはみんな思ってるで。なんで俺がものすごいこういういいことを言うた時は客の反応がこんな感じ。いやそれはみんな思ってるからやそんなに必死なんて言わんでもそりゃそうやと思ってる、ね、そんなん言ってましたよ。あ、そうだからねニュースからあんなんどんどん変えていかんとね。あ、なるほど。ダメなんですよ、うん、そりゃそうでしょ。ねえあのニュースのあのあれが扱いが僕ようわからんんですけど、はい、雪山みたいなのたまに冒険家みたいなのが行くじゃないですか。ね、うん、この間も誰かね遭難して、あ、亡くなってたね。亡くなったでしょ、うん、やめたらええやん。何をそんな雪山に行くの。行くの。そりゃそうややろ、うん、勝手に行ってさ勝手に寒い言うてなんかものすごいチャレンジャーみたいな感じに扱われて、なんかこっちええ人みたいな感じに扱うじゃないですか。でその2日後次の日かな、あのこっつい鉄塔みたいな登ったおっさんがいたんです。このおっさん逮捕されてるんですなんでチャレンジャーとしては一緒やん。こうかこうかだけの違いやん。もっとみんな拍手送ったったらええやん。手錠かけられてんの。弾が取れへんわでおかしないあれ。いやでもそれは何や、あの建造物なんとかって勝手にそんなの乗ったりとかしたらあかんっていう法律でしょ。勝手に乗ったらなんであかんねん。いやそれは自分のもんじゃないってことでしょ自分のもんじゃないもんに乗ったらあかんのか、うん、その場限りで乗ったらあかんってことか。どういうこと。一夜のあれで乗ったらあかんってこと。いやそんなこと言われたら愛がないと何にもできるそれが法律やんか。そういうことしたらいかんっていうのは。だからあの外国のなんか変なおっさんもいっぱい乗ってるやん。いろんなとこ行って、あの雲男とか。そうそうそう、雲男やったっけ。あ、そっちでいろんなとこでパクられてるもん。そうや、あのおっさんをぐわー上に登って、うん、それでもうあの上で取り押さえられて、うん、思いっきりと疲れてたもん。そうそうそう何にもスパイダーマンでもあれへん強ないめっちゃ弱いもんすぐ痛がってたもんあれも素晴らしいことやと思うで。あんな鉄塔誰も登りたないやん。いやというかそれがっておかしいやん。登らんでええがなって話しちゃう最初から。なんで登るのって話や。そんなん言うたらエベレストは何で。いやだからそれもそうやさ、行かんでええやん。だからもう全員芝居立ったらええんですよ。だからエベレストでもうわー上まで来たら上で思いっきり芝居立ったんやん。芝くやつはどこにおんねん。ずっとエベレストでいますそんなもんお前そりゃ来んなよおら誰がやんねんちゅう話。ほらあんまサップよほらプロジェクト X してる、あの NHK でやってるごっつドキュメントのね、なんかごっつ泣いてまうんですけど、あんなんでもうまいことその鉄塔を登ったおっさんをやったら泣けるんですよ。結局は扱い次第なんですよ。おっさん登るおっさんちゃんと扱って泣けるかな。泣けるやろ。上半身裸でしたよ。いや裸と泣けんの関係ないよ。こっつい乳首見してるわけですよ。何言ってたの今まさにこうこうなった瞬間でしたね。何がお前と俺との気持ちが入ってサッカー日本代表チームのボランチ役として大活躍の松本さんに質問です。トルシエジャパンが推奨するフラットスリーとはどんなことですか。
ボランチって何？え？ボランチや。お前そんなことも知らんの？教えてくれる？ボランチって。まあ簡単に言うと喜び号みたいな。おう、ボランチボランチ。守備の位のことでしょ、ボランチって。いやだからまあそういうことですよ。そっから来てるんですよ。お前喜び号みたいな。じゃあよしよじゃあやんか。どこにおる人をボランチって言うんですか。サッカーの真ん中丸いとこあるでしょ、はいはいはい、あれの周りですよ、ぐるりと。あれが大体ボランチの位置なんですけど、はい、そこでうまいこといけたら、おおボランチボランチ。そのフラット3っていうのはどういうことか。だからこれもうこんな今さらもう分かりきったことなんでね。いやでも分かんないですか。英語をそのまま和訳すればいいじゃない。うんうんうん、でしょ、うん、だからフラットっていうのはどういうことなんやっていうことですよ、うん、だからもうフラットっていうのは木の実木のままってことですよ。木の実木のままどうすんの。を3回許されるってこと。いや どういうことやろ。だから、うん、45分でしたっけ、うん、45分の間に3回、うん、気持ちを許してもいいっていう。気持ちを許してもいい。靴脱いでその辺フラーっとしてもいいし。違う。それはあかん、それはあかん。いや、してもいいんじゃないかって会議でね、うん、それはでもあかんって言われるわな。それはあかんって言われた、うんうん、え、言われた言われたよ、うんうん、だからそれやめよって。ああ、そりゃそうや、うん、え？いや、今まさにやってるんじゃないんですか。フラット3よ、ああやってますよ。もう今イタリアではもう毎夜毎夜フラット3です。酒女フラット3。なるほどなるほど。 だから今そのボール1個にこだわらんとこうぜっていう。堅苦しいと1個のボールでは。堅苦しい。だからもう2個足すんですよボール、はあ、で3つで本物はどれだろうみたいな。入れて、ハズレだみたいな。古代神話の中に何度も登場し、その都度神殿の色を塗り替える松本さんに質問です。わからん。ケンタウルスはどんな匂いがするんですか。どんな質問やねん。いやいや分かれへんや。その匂いかって普通で見たって獣なんか何なんかっていうことでしょ。そうですよ、うん、人間と、うん、動物のまあハーフですから、うん、だからどんな匂いなんやっていうのは。ああ、僕はケンタウルスと一回、うん、そのエレベーターで一緒になったことがある、うん、ですっごい狭いミーっていう昔のエレベーターだったんで、うんうんうん、でその間にケンタウルス8階まで行って、うん、で僕9回やったんで、うん、かなりの長い時間ケンタウルスと一緒にはいましたから、ね、うんうんうん、かなり匂いは感じましたね。ああ、そのなるほど。どんな何に近いの？ん？何に近いの匂いは。そうですね、一番分かりやすい匂いで例えるならば、はいはいはい、今年初めてつけたエアコンの匂いですね。まあ別にそんな臭くはないってことかな。でもさ、うん、息も吐きよるやろこいつ。ケンタウルス息吐きますよ、もう上下で。知ってます、ケンタウルスね、ハーフーハーフー。そうなの、うん、おっさんの方は数千もんなんですよ。お前さっきハー言うたやん。なんで今数本になってんの。おっさんの方はおちゃちゃ